どうも、西村信也です。西子ダッシュチャンネル。はい、今回の動画はですね、福岡のパスタの名店ラルキーさんのメインメニューペペ玉を自宅で再現したいと思います。はい、福岡ではもう行列ができるお店としてとっても有名なお店で、僕も今東京に住んでるんですけども、実家宮崎に帰るときにわざわざ福岡に寄って、でそこのラルキーに行ったりとかですね、まあライブで福岡に行く際もですね、ラルキー寄っていつも食べるあのペペ玉、店舗がねそこにしかないので、かなり食べに行ける機会が少ないので、自宅でなんとかあの味再現できないかということで、実際今からやってみたいと思います。はい、というわけで作っていきたいと思います。まあ、かなりペペ玉っていうのは、まあもちろんペペロンチーノと卵っていう意味なんですけども、めちゃめちゃニンニクを使います。まあ何にせよ、とりあえずお湯を沸かしましょう。はい、そしてその間にニンニクを切りたいと思います。あぶね、手洗おう。そしてエプロンしよう。まずはニンニクを調理していきます。ニンニク一玉丸ごと今回の1回のペペ玉に使い切りたいと思います。福岡にもう6年ぐらい住んでたんですけど、その時に割とラルキーの近所に住んでたんですよ。でもその当時はラルキーの存在を知らなくて、自転車で多分10分もかからない位置に住んでたにもかかわらず、もうあの頃にラルキー知ってたらめちゃめちゃ通ったと思うんですよね。すごい後悔してます。あの頃に自分に教えてあげたい、すげえ美味しいパスタ屋さんが近所にあるよって。はい、ようやくニンニクが剥き終わりました。ここからですね、輪切りとみじん切りの、まあ8割輪切りで大丈夫です。まあできれば分厚さ同じぐらいだと後々炒めるときにムラが防げると思うんで。で残りをみじん切りにします。はい、こんなもんで。熱してないフライパンにオリーブオイルを入れます。結構焦げつきやすいんでちょっと多めに入れます。輪切りにした方のニンニクを入れる。それから、じゃじゃん、じゃじゃん、こちらの唐辛子、適当に入れます。で、ニンニクをですね、できるだけ香ばしくするために、ちょっと焦げ目がつくぐらい輪切りのニンニクは炒めてほしいっす。ああ、いい匂いしてきた。輪切りにしたニンニクがいい感じに茶色くなってきたらですね、先ほどみじん切りしたニンニクも投入します。ではとりあえずここの下準備は OK で、麺を茹でます。沸いた上に塩を入れましょう。はい、塩を入れました。麺は9分って書いてある麺の場合は8分で1分短めに茹でてください。はい、タイマースタート。はいはいはい。でこの8分間の間にペペ玉の玉の部分、卵も大量に使います。卵を6個使いたいと思います。3つ
5つ、6つ、OK。で、結構ふわふわ卵にするためにですね、この卵に混ぜる前に、まあ、牛乳があれば牛乳でもいいんですけど、ない場合はコーヒーフレッシュで大丈夫です。そして、卵に、卵すりマヨネーズ、さらにマヨネーズを入れて、ふわふわになるように。このお出汁を入れておきます。で、混ぜます。ラルキーといえば、王貞治選手がですね、入院中にわざわざ病院を抜け出して、ラルキーにパスタを食べに行ってたっていう伝説があるぐらい、すごいですよね、本当に。僕もある方から聞いて、結構ずっとやってたんですけど、福岡に泊まるときは、斜め向かいぐらいにあのホテルがあって、そこのホテルからですね、朝、ラルキーの行列をちょっと覗いて、で、あ、そろそろ並べば1巡目に入れるぞっていうのを計算してそこに並ぶっていう、わざわざラルキーを食べるためにホテルを選ぶっていうね、そういうのをしてました。まあ今移転しちゃったんですけどね。この間の年末年始はあの大阪で一回ユニバーサルスタジオジャパンに行って、でユニバーサルスタジオジャパンから福岡に行ってラルキー寄って、で、宮崎の実家帰ったんですけど、USJ いろんなアトラクション並んだんですけど、ラルキーの行列が一番並びましたね。まあ、お玉3杯4杯ぐらいで十分です。茹でた汁を。はい、なりました。投入します。で、塩コショウを振りかけます。ニンニクたちと和えます。ここでですね、ぜひパスタを手作り、オイルソース、ガーリック&赤唐辛子、ダメ押しオイル、ここに卵を入れます。あんまり固くならないようにしたいんで一回火切ります。感じで混ぜてしまいます。余熱で。で、これも結構大事な要素、じゃじゃん、食べるラー油。かなりラルキーのペペ玉感が作り出せますので、たっぷりこれもいっちゃいます。で、最後ちょっとだけ混ぜたら終わりです。じゃじゃん、こんな感じで出来上がりました。ペペ玉というわけで出来上がりました。こちら福岡の名店、ラルキー風ペペ玉、合ってる、ペペ玉風、違う、まあいいのか。はい、というわけでペペロンチーノ卵ということで、早速いただいてみたいと思います。今回はどうかな。まあ何度か過去にも挑戦してるんですけども、いただきます。うん、うまい。たっぷりのニンニクとたっぷりの卵と、そしてこの最後にかけたラー油、食べるラー油がかなりいい味出してると思います。だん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 ちょっとずつね、近づいていってる気がする。さらにまた近づける気がする。しばらく行ってないとちょっと忘れてくるんですよね。早くまた行かないとって感じがしてます。美味しいです。ピリ辛で美味しい。やっぱニンニクが効いてるんで、めちゃめちゃ一口一口ごとにもう食欲がどんどん湧いてくる感じで、やっぱね、いいですね。ニンニクが効いてる料理っていうの。うまい。ただ本家のお店で食べるペペ玉は、ものすごい卵がやっぱ最後に余るんですよ。で、それを別皿でフランスパンとかを頼んで、そのペペ玉の卵をパンにつけて食べるっていうのも楽しみだったりするんですけど、今日6個、大きいの卵をね、6個使いましたけど、それでもまだね、余らないですね。
本家は一体何個の卵を使ってるんだって感じがします。すごいな、6個でも足りないか。でもだいぶ自宅で作った料理にしてはですね、かなり本家ペペ玉に近づけてるんじゃないかなという気はしております。よかったらこの作り方家で試してください。そしていつかはですね、ぜひお店の方に足を運んでいただけたら嬉しいなと思います。というわけでごちそうさまでした。ありがとうございました。